そうで始まりました。もちさんチャンネルです。今回はですね、はい、参考書コレクションの第2弾になりますね。まあ前回ですね、もうだいぶ前ですけど、かなりね、絶版本を紹介したと思いますね。代々木ライブラリーのですね、やつを。で、今回は第2弾になります。また、代々木ライブラリーの様々な本だったり、まあ代々木ライブラリーとは限らないか。で、絶版してないのもありますね。はい、紹介したいと思います。まずは、これ。はい、知ってますこれですね。はい。富田のビジュアル異文読解、代々木ライブラリー。ね。まあ、様々なルールね。この TB ネットのやつですね。前に紹介した TB ネットシリーズの、まあ、その1998年なんだでしたっけ。それにいっぱい TB ネットシリーズっていうのが出てて、その中の富田先生の講座になりますね。まあ、英文、これもオークションでね、手に入れたやつです。そして、富田先生シリーズだと、結構いっぱいあるな。この入試英文法シリーズ、はい、これね、入試英文法、はい、これですね、3冊セットになってるやつなんですよ。解法の基礎、正序問題、そして口語問題、会話が確かメインだったと思いますね、この教材。あ、オークションで買ってるからめちゃめちゃ書き込みがたくさんされてる、はい、そうなんですよ。オークションでね、買い漁りました。で、富田先生といえばそうですね、この英文読解100の原則っていうのがすごくね、有名なんですよね。で、これ、持ってます。これもすげえな、書き込みが。めちゃくちゃたくさんされてる。まあ、すごい様々なね、ルールが載っているっていう本になりますね。で、その次に出たのはこれでしたよね、確かね、このね、144の方です。で、英語長文問題解法のルール144というやつですね。これも上下巻になってます。これもね、様々なルールに基づいてですね、論理的に読んでいくっていうのが書かれてます。これどっちか改訂されて今も出てますよね。で、英文読解論理と解法っていうのもあるんですね。これも代々木ライブラリーから出てるやつですね。94年が初版なんですね。これは受験生の時にはやったかな、やってないかな、どうに買ったのかな。まあ、とにかくそんなに英語ができたわけではなかったんで、やっぱレベル高い人はすごいいいいいって言ってましたけど、まだそう授業についていくのが精一杯でしたね、自分自身は。で、あー、はいはいはい、これね、はい、英文法クラブですよ、中本先生の英文法クラブね。これ僕は実際に個別で高校生に教えてた時に使ってたやつです。本当に使ってたそのままです。これがいいと思ってたんで。で、あとそうそうそう、正誤問題もあるんでね、中本先生の本って。これやっぱ正誤問題の本って少ないんで、ね、オークションとかじゃなくて、普通に買ったやつですね、これはね。そして、まあ私も習ったことはないですけど、馬場淳平先生のですね、文法正誤問題のすべてと、英文法攻略パターン。1、2、3なの ?123 なの、っていうやつです。これは、まあ、オークションで買いました。見ると、やっぱね、知らない人の名前がいっぱい。一昔前の、ヨゼミのスター講、僕が習ってたのよりも一昔前のなんかスター講師の人たちなんだろうね、これはね。1993年。これは ?1994 年ですね、これ。オレゴン州立大で修士博士課程修了なんだ。へぇ、理学博士なんだ。すごい経歴の方ですね。そして、はい、今井の英文法入門ですね。今井先生の文法になります。そして、今井先生もこの英文法語法パーフェクト150っていうのね、書いていて、正誤問題の本になります。そう、正誤問題の本ってね、あんまりなかったんで、うん、そう、売れないんですよ、正誤問題って。だから、自分もオファー来て断ってんですけど、ただあんまりないので、結構好きで重宝してましたね。こんな感じでですね、知ってる人もあんまりいないだろうっていうですね、マニアックな本をいっぱい持っているのが私なんですね。はい。サムネ。はい、ということで、あ、ただね、一個ね、オークションでね、もう一個あった面白いやつ。あれどこ行ったっけ？これがあった。これしか出ない受験英語っていう、金ピカ先生のも買ってた。まあ確かに、今じゃありえないような内容が書いてあるね。いや、こんなことまで言うんか、みたいなのが、載ってる。すごいよ。受からせるためには、みたいなのがね、
すごい書いてる。試験当日、女の子は思いっきりミニスカート、スリットがあれば最高、ノーブラも大歓迎、逆転必勝間違いなしとか、身を極めつけのシースルー戦法とか、いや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 、それ周りをさ、受からせないようにするとかっていうので、でも自分の学力ついてなかったら意味なくねみたいなのがね、すごいいっぱい書いてある。すごいな、昔の時代ってすごいと思った。はい、こんな感じで、またね、参考書コレクション、まあいろんな参考書が山ほどありますので紹介しようかなと思います。はい、ご視聴ありがとうございました。 Thank you for watching.